やあ、せつなけいすきだよ。箱庭の歌、そして、デキナモ放送1周年記念。別に1周年記念だからって言うて、なんか特別なことするわけじゃないけど、箱庭の歌のぴったしパート40で1周年になったという、すごいいいタイミングでこの生放送やっております。はい。前回のあらすじ。何やったっけだから、イーナさんとクリスさんとの間で、まあ、喧嘩みたいな感じになってしまったんやけど、まあ、それで、その中で、イーナさんがね、もう本当に味方だと信じていいのかっていうような感じの立場になっとって、それでちょっと凌介が困惑しているところ、そして流星群見に、この神社まで来ているところ、凌介ん？ありがとう。あ、私はまだ何がいいことかよくわからない。でも、凌介がいいって言ってくれることは信じることにする。え？じっとこっちを見つめ、そう言ってくる小鳥の顔は、夜空の夜闇の中でもはっきりとわかるぐらい綺麗だった。心拍数が上がる。わあ、完全に凌介、小鳥ちゃんのことを意識し始めた感じになってますやん。これは脈ありか。二つの意味で脈ありか。顔が熱くなる。何を言おうか迷っていると、伊豆に先を越されてしまう。ほら、小鳥。流れ星にはお願いをするのよ。わ、伊豆お前、間に入ってくるな、お前。いい雰囲気だったんじゃ、お前。もう少しでなんかさらに進展しそうなところだったのに、お前何に邪魔してきたんだろう。そのハートをもう半分に割ったのか、お前の服についてるハート半分に割ったのか、お前。お願い？そう。流れる前に3回同じこと願い事をすれば叶うの。リア充はタヒネってなる。そうだな。リア充だな、こいつら。滅びばいいのに、滅びば。そうなの？あ、また流れた。あれ？なんかコナミちゃんの声ちょっと変やな、今日。あれコラメちゃんの声がちょっと不調かもしれん、今日。ちょっと、また騒がしい伊豆の横で、小鳥は一人、また上空を眺め始めた。ああ、いいシーン。一体、何を願うんだろう。僕は夜空を見上げるふりをして、横目でその行く顔を伺う。凌介からのやつ。凌介さん。凌介さすが凌介さん。横目でチラチラ伺うっていうね。女の子に対して、ちょっとしたね。俺たちにはちょっと真似できないようなことをしてますね。すると、小鳥は、美味しいものが食べたい。美味しいものが食べたい。あ、やっぱ小鳥ちゃんらしい。小鳥ちゃんらしいぜ。アイスを一口食べた瞬間、ポコーンってすごい、え、なにこれめっちゃうまいやみたいな顔したぐらいの小鳥ちゃんですからね。小鳥らしい言葉をそう繰り返した後、誰にも聞こえないような小声で、みんなが笑っていられますように、そうつぶやいたのだった。それが小鳥ちゃんの戦う理由なのだ。8月2日土曜日。わー、咲いた祭当日やー。8月2日土曜日、とうとうこの日がやってきた。咲いた祭かー。そう、咲いた祭である。僕たちはテントの周りに集まって開始前の最終確認をしていた。知らない人に補足、咲いた祭っていうのは文化祭のことだよ。まあこれはちょっと小さい島でやっている文化祭なんで、もう学校だけじゃなくて、もう社会人とかもいろいろ、祭りとしてやっているような、そういう規模の文化祭です。じゃあ、確認するわよ。午前中は、私と歩と夏樹が焼きそば当番。午後は、コナミが占いの館を抜けてから来るって言ってたから、涼介、小鳥、コナミの3人が当番よ。やったー！小鳥ちゃんと一緒の当番にしてくれるっていう、伊豆のすごい、ありがたいさ、ありがたい、なんつうか、うん？俺、たぶんなんか言いたい言葉が頭の中から出てこんっていう、な、そういうタイプの人間やけん、本当に言いたい言葉っていうか、おつな、もういや、もういや、
言葉出てこんけんそのまま進める。オッケー、オッケーだけど、アイムは？あたりを見渡すが、アイムの姿がない。ああ、アイムなら今着替えているところよ。着替えているところ？あれ、球技祭の頃を思い出すな。俺、助走されたな、助走させられたな。まさかな。着替え？すると、茂みの方から。うわぁ！めっちゃ予想外のが出てきた。なんかどっかのさ、城のある剣のゆるキャラみたいなのが出てきたよ。なんで名前なんだ、これは。猫の武士将軍やけん、猫将軍様やな。もう猫将軍様みたいなのが出てきたな、名前的なん。怪しい猫のくぐるみが現れた。そりゃ怪しいわ。でかい、怖い。目がちょっと怖いもんな、これ。この顔のさ、影でちょっと黒くなってる感じがちょっと怖い。やけに頭身が高くて気味が悪い。一歩後ずさって眺めていると、猫はうんざりした声で喋り始めた。暑い、すごく暑い。その声、アイエムか。なんで俺がこんなの着ないといけないんだ。なんでって、そりゃ客寄せになる何かが必要だからよ。目立つもの何もないでしょ今。そうか、まあそれはいい。でもなんで俺なんだ。大きい方が目立つじゃない。それだけ？それ以外何があんのよ。あ、そうか。アイム最近目立ってないけんさ、こういう着せて目立たせてあげようっていう、イズキの計らいなんやな。粋な計らいなんやな。なるほどな、イズキ。俺の小鳥ちゃんをくっつけたことといいさ、イズキって結構そういう粋な計らいできるタイプの女の子なんよな。見直したよ。マジか。私は似合っていると思う。あー、小鳥ちゃんがそんなこと言うんだったら俺が来たかった。小鳥ちゃんがそれ言うんだったらな、俺が来たかったな。自信持って、アイムは自信持ってとかいう言葉、小鳥ちゃんから言われたかったな。俺も嬉しくない。嬉しいだろ、アイム。お前贅沢言いすぎじゃん。小鳥ちゃんに言われたんぞ、お前。嬉しがれ、嬉しがれ、ちょっと嬉しがれ。はははげんなりと肩を落とすアイムを気の毒に思いつつ、僕は伊豆木に尋ねた。これ何のキャラ？知らないの？最近ネットでひそかに人気の猫武士って言うんだけど。あ、案外猫将軍ちょっと近かったな。武士か。位はそんなに高くなかったんやな。聞いたことないし見たこともない。涼介、情弱。情弱者、それでも男ですか。いら。っていうかこんなのモテたっけ。すると伊豆木に代わって夏井が喋り始めた。ネットで見てたらものすごく安く売ってたからさ、思わずポチっちゃったんだよね。安いってどのくらい？1300円。それ本当にこの猫武士人気なんか。着ぐるみ1300円で買えるか。いや、服で1300円はさ、ゆるキャラとかではよくある話なんよ。ちょっと高いけど1300円でウイヨルゆるキャラの服とかはあると思うんよ。着ぐるみ1300円では買えんぞ普通。腕一本も買えんわ。腕一本で買うっていうのおかしいけどさ。安っ。そんなんじゃ送料の方が高そうだ。確かに。っていうかそんな値段で売り飛ばされてるキャラが本当に人気なのかよ。もうそれが一番気になるところ。人気に乗じて作りすぎちゃったんじゃないの。知らないけど。はあ。だとしたらその猫節を作った会社の方がちょっとあれなんかもしれんな。赤字企業的な感じなんだかもしれん。午後はあんたたちの中から着る人を選ばないといけないんだから、そのつもりでね。完全に俺じゃねえかそれ。完全に俺じゃねえか。俺の班、あと俺以外にさ、小鳥ちゃんとコナミちゃんじゃねえか。小鳥ちゃんに任せるわけにはいかんし、コナミちゃんも2つ年下ってことはさ、ちょっと俺が受け持ってあげなっていう感覚になるやん。完全に俺じゃねえか。絶対涼介あんたがやりなさいよねみたいな目してるこれ。え、ここも着るの。
当たり前でしょ。せっかく夏雪が用意してくれたんだから。お手柄だな、俺。余計なことしかしてねえよ。それじゃあ、今日一日頑張りましょう。おー。ひとまず、外よりは涼しい校舎の中へと避難する。伊月、歩、夏雪は焼きそば当番。コラミは占いの館。というわけで、必然的に小鳥と二人きりになる。あ、いいね。このさ、必然的にっていう言葉をさ、さらっとさ、運命的に出せるっていうのがすごいところ。ああ、こんにちは。いらっしゃい。お、小鳥ちゃんが、あ、そうか、記憶失っとうけん、こういう文化祭的な雰囲気、記憶にないんやな。開始直後だというのに、多くの人が行き交う廊下。小鳥は一人、物を珍しげに、あたりの様子をキョロキョロと伺っていた。普段は100人に満たない生徒と、十数人の教師だけの最多中学校。でも、この日だけは、島の外からも大勢の人が来る。人いっぱい。思わず、その口にしてしまうのも仕方のないことが。どこから行こうか。いや、それは普通は、小鳥ちゃんじゃないわ。コラミちゃんが、やい夜、占いの館を普通行くでしょう。わかんないから、りょうすけが行きたいところでいい。そうやね、小鳥ちゃんは可愛いよ。てか、よう考えたらさ、こういう最多祭の時は私服でいいんやな。いつも制服のはずなんやけど。ほう、そうなんだ。まあ、仕方ない。じゃあ、とりあえず約束していることだし、コラミたちのところへ行ってみよう。うん、定番やな。そりゃそうなるわ。校庭はすでに騒がしい。たくさんの出店と特設ステージの音響、それにお客さんの声で にぎやかだった。どうした？占いの館に向かう途中、小鳥はある出店の前で立ち止まる。どうしたの？あ、もしかしてアイスとかそういう類のものを見つけたな。真剣な、目指しでいいかな。じっと見つめる先、そこには炭酸フルーツと書かれた出店があった。ああ、いかにも小鳥ちゃんが好きそうなやつやね。ごくり。食べたいの？うん。え？炭酸フルーツって、ああ、フルーツに炭酸が入ったってことで食べ物なんだな。ちょっと名前的に炭酸って聞いたら飲み物っぽいかったけど、食べ物か。そっか。なんだか最近の小鳥は、伊月の食いしん坊キャラを脅かすところまで到達しているような気がしてならない。小鳥ちゃんの方が可愛いげん、ぶっちゃけ伊月は介護官かもしれない。まあ、だけど、それはそれでいいか。あまりこういう機会もないし、おごってあげようと思い財布を取り出す。フルーツポンチか。あ、いや、そうでもないんだよかな。なんか、聞いたことあるんよね。あの、野菜とかに炭酸を詰め込む機械的なんがあるような、ないような。そんなんがあったような気がするけど、それ使って、なんか炭酸の風味をつけた野菜的な感じじゃないかな。いや、よくわかんのですけどね。うまいんかな。するとことりは、それを制止してきた。今日はいいんだからたくさんお金をもらってきたから大丈夫。あ、そうなんだ。自分の財布を取り出し、小鳥は炭酸フルーツなるものを買って戻っていた。ああ、もしかしてさ、バイトみたいな感じなんかな。あの、敵を倒す時の。あ、でも、イーナさんからしてみたら、お小遣いみたいな感覚なんかもしれんな。まあ、ちょっとした娘みたいな感覚なんかもしれん。都市的には妹かもしれんけどな。買った。え？うん。三つ丸サイダーにフルーツ入れただけみたいな。あ、そういうもちょっとうまそうやな。どうなんだろう。けどそれ実際にあったらちょっと食ってみたいかもしれん。食べてみる。え？うん。そんないちいち随一報告したくても、炭酸フルーツとはどうやら炭酸水に果物をつけておいたものらしい。あ、なるほどな。炭酸水につけといたら果物 の中に果汁に炭酸水が混ざってと炭酸のあの爽やかさが広がるみたいな、そんな感じなんかな。やってみようかな今度。じゅわっとした口当たりと店頭のポップに書かれている。うまいやな。ハム。爪楊枝で刺したイチゴを口に運び一噛みした瞬間、
え、あー、小鳥ちゃん、アイスで初めてアイス食べた時みたいな顔になった。小鳥は驚いた様子で僕の方に振り返った。痛い、え痛い、あ、炭酸がさ口に広がったんやな。痛い、チクッとする、口の中。そりゃ炭酸だし。炭酸、え、まさか炭酸を知らない。その可能性は十分にあり得る。中学3年生になって炭酸を知らないって今記憶損したとしてもちょっとどうかと思える。ちょっと待てて。小鳥をその場に立たせめた。たまたま僕は一人ですぐ近くの出店へと足を運んだと、店先にはポリバケットの中で泳ぐたくさんのジュースの姿。僕はサイダーを抜き取ってお代を払い、小鳥の元へと急いで戻る。どうしたの？はい、これ炭酸。突き出されたペットボトルをじっと見つめ、恐る恐る小鳥は手を伸ばした。飲んでみなよ。飲んだことないならびっくりすると思うから。僕の会へとペットボトルを交互に見つめ、うん、飲んだことないんか炭酸。小鳥は飲み口を口につけた。その瞬間、お前初めて食べたり飲んだりするものに対してはそういうリアクションしかできんのかお前は。小鳥ちゃん若干さ顔芸できるタイプなんかな。小鳥ちゃん前から思ってたけど、ちょっと顔芸できるタイプなんかな君は。天下をね当てるのかな、そっちの方面で。頬を膨らませ、小鳥は僕に非難の目を向けてくる。ん？ああ、ダメだったか。可愛いね。確かに可愛いよ。一発芸。こういう小鳥ちゃんも悪くないね。うぐ、ゲブ。どうにか口の中のサイダーを飲み込んで、サイドに睨んでくる小鳥。いやー、ごめん。そんなにダメだった。毒を飲まされたかと思う。思う？ヒック。ヒッ、あー、なんかごめん、しゃっくりが始まった。ヒッ、しゃっくりを繰り返しながらペットボトルを睨み、小鳥は僕に向かって、私飲めないから涼介に返す。それを突き返してきた。ふと飲み口へと視線が動く。これはさっき小鳥が口をつけていた。関節聞いたぜ、イエーイ。まあ、待て、落ち着け。そうだ、まだ慌てるような時間じゃない。え、涼介も炭酸嫌い？へい。いや、好きだよ。じゃあ早く飲まないとぬるくなってもったいない。え、うん、このまま僕がペットボトルに口をつければ関節キスになるわけだけど。へい。小鳥の方は全然そんなこと気にしてなさそうだな。僕はちょっとドキドキしながら、なんでもない風を装って飲み口に口をつける。甘い炭酸水が口内へと入り込んでくる。味に変化なんてない、なんてことはない、ただの炭酸水だ。でも緊張とドキドキのせいで味がだんだんよくわからなくなってくる。思春期だ、思春期の少年だ。よく飲めるね、そんなに。へっ、チクチクしてるのに。え、まあね。それじゃあクラミのところに行こう。え、うん、ようやくクラミのところじゃ。人の流れに従いながら歩くこと数分、僕たちは占いの館に到着した。涼介、かわいい性格してんな。そうでしょ、涼介は女装が似合うんですよ。女装させてこういうかわいい性格させたらどうなることやら。テントの周りには黒幕が張られ、中の様子が見えないようになっている。雰囲気作っとんだ。店頭に立っていたひよこがこっちに気づき、めんどくさそうな顔で話しかけてきた。おいおい、俺のひよこちゃんと仲だぞ。これはこれは、ロズクさんに小鳥ちゃんじゃないですか。今日もお二人でイチャイチャですか。違うよ、午前の当番じゃないのが僕の小鳥だけだったから。僕がそう言うとひよこはにやけた顔ではーっとため息を吐く。
みんな休日を使ってくれたんですね。ちょっとひよこってば。でも確かに伊豆木的に伊豆木がもしかしたら気を利かせてくれたんかもしれんな。今回のチャンス無駄にしない。え、いつも通りよく分かっていない顔の小鳥。へいへい、それで何なんですかこの大きいしゃっくりは。涼介にへい炭酸を飲まされた。そうしたらへい、しゃっくり止まらなくなった。いやー、炭酸飲んだ記憶がないって言うからさ。ふーん。するとひよくは何かを思い出したかのようにパッと表情を変えて小鳥の方に向き直った。小鳥、知ってます？しゃっくりが止まらないと大変なことになるんですよ。え、どうなるの？ふふ、しゃっくりを500回すると死んじゃうんですよ。はははは。今回の小鳥ちゃん顔芸が素晴らしくできとるな。小鳥ちゃんこういうリアクションいちいち取ってくれるけん可愛いんだよな。驚きをあらわにした小鳥がこっちに勢いよく振り返る。大丈夫だって、迷信だから。そう、よかった。へい、安心していいんですか。涼介さんは小鳥のことを好きですからね。小鳥を心配させないように嘘をついてるかもしれませんよ。何そのシュールゲーム的なライアーゲームを繰り広げてんじゃないよお前。え、ちょっとひよこだ、誰が誰を好きだって。へい、思わぬひよこの発言に慌てる僕を見て小鳥は僕が嘘をついてると捉え間違いをしたのだろう。てかさ、涼介も涼介でさ、あの涼介さんは小鳥さんのことが小鳥の方とか好きみたいなところに反応しすぎるなよ思春期め。ひよこの言葉を真に受け青ざめた顔をし始めた。このままだと死ぬ。小鳥ちゃん今日キレッキレだね。そういう表情好きだよ。ひ、慌てて自分の口に手を当てしゃっくりが出ないようにと押さえつける。しかしそんなことでしゃっくりが止まるはずもなく、へい、小鳥の顔は深刻さを増していた。さて、ここに寄ってくる前に間に一体どれだけしゃっくりをしたかわかりませんが、500回まであと何回残ってるんですかね。しゃっくりした回数を小鳥は必死な顔で思い出している。コナミちゃんじゃない、小鳥ちゃん必死やな。てかコナミちゃんなかなか出てこんな。へい、ほらほら、またまた増えましたよ。涼介、捨てられた子犬のような目で小鳥が僕に助けを求めてくる。本当なんていう天然だろうか。たとえ英語で僕が本当に大丈夫だからと言ったところで小鳥は信じないだろう。ならば嘘には嘘を重ねるしかあるまい。大丈夫だよ小鳥、もちろん解決策はあるから。へ、本当？そうじゃなきゃ毎日たくさんの人が死ぬでしょ。でもそんなニュースは流れない。それはそうかもしれない。それでその解決策っていうのは。へい、しゃっくりをするたびに両手を揃えてナムアミって唱えればいいんだよ。ナムさんって思う。これそうだよ、そうすれば万事解決さ。キャッ。解決策が分かって安心したのか急に穏やかな顔になって小鳥はこっくりとうなずいた。分かった。いい笑顔だ。わあ、何でも信じますねこの人は。だいたい涼介さんも隣に歩いている女の子がしゃっくりのためにナムさんって唱えてて恥ずかしくないんですか。へい、ナムさん。確かに恥ずかしいかもな。なんじゃこれ。あー、ちょうどちょっと生放送の時間が残りわずかな時にさ、ようやく中に入っていく、やめてくれない。面白かった、今回のパートも面白かったわ。特に、小鳥ちゃんの顔芸が何回も見れたってことにさ、小鳥ちゃんは天然だから可愛いのだ。というわけで、まあ今回のパートはこの辺に、パート40的な放送1周年記念のふさわしいといえばふさわしいような面白い回だったと思います。そういうわけで、まあ次回のパートはちゃんと
このコナミちゃんに会って占いしてもらって終わりと、終わりにまあ次のパートはまあ占いしてもらってまあ楽しもうというそういう回になりそうです。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週明け やっぱ小鳥ちゃんかわいいな。このゲームさ、伊月とか夏雪とかコナミちゃんとかいろいろ女の子キャラクターがたくさん出てくるんやけど、ヒロイン的なんが出てくるんやけど、やっぱ一番のヒロインはやっぱ小鳥ちゃんやなって思うね。